こんにちは。今夕方の3時50分なんですけど、私がベッドに横になってるとキキが寄ってきました。ちょっと寒いんかな。寄ってきてすごくゴロゴロ言ってます。かわいいです。聞こえますか？ゴロゴロ。よし、うん、かわいい。寒いと寄ってきてくれます。うん、かわいい。うん、寒い？今18.8度もあるよ。爪は爪、あいででででで爪、あら噛んだら痛い。本当に猫ちゃんには癒されてます。でで今日はこれだけなんですけど、見ていただいてありがとうございます。失礼します。